にちは、あさです。今日は昨日お伝えした決めるっていうところについてちょっとここにフォーカスを当てて、シェアをしたいと思います。で、決めるっていうことはもちろんすごく大事、決めることが一番大事だけど、その後ただ決めただけなのか、行動に移すのか、具体的な行動に移すのかっていうことで全然違うよっていうところなんですよね。例えばテレビから来る情報はもうネガティブなものが多いし、そのテレビをだらだらぼーっと見てた時間をこういう自分の成長につながることに使おうっていうのを決めたとするじゃないですか。でも実際に、行動に移してないとなんとなくまたテレビを見てしまったりとかってしたりするんですけれども、じゃあ具体的な行動ってどういうことかっていうと、もうテレビを捨てるっていうこの行動ですね。そうするともう絶対にテレビ見れないじゃないですか。で、人って結構本当に怠け者というか、そんななんかすごい意志の固いすごい人、すごい人間ってわけではないので、すごい人間、すごい意志固くてもう絶対やり通せるみたいな人って少ない、ほぼほぼいないと思うので、だったらもう自分でそういう環境を作っちゃうっていう具体的な行動に出るのがすごく大事で、だからもう本当に決めたならば、それをできちゃう、もう勝手にできちゃう環境にするっていうのも一つ具体的な行動かなと思います。例えばあとは英語を今年は習得するぞとか、まあ、今年で1年で習得するの難しいかもしれないけど、なんかこの2年以内にこのくらいはペラペラと喋れるようにするって決めたとするじゃないですか。そしたら毎朝、ちょっといつもよりも30分早く起きて、英語の勉強をするっていう具体的な行動をすぐするようにします。で、そうすると具体的な行動は、朝早く起きれるように次の日からもう始まってですね。で、私が、よく早く起きれるようにやることっていうのは、それをするとワクワクするようにして寝るんですね。そうしたら早く起きれるんですよ。それやりたいから、ワクワクするから。だから例えば英語話せたらこういう人とコミュニケーション取れて、こんな世界が広がってっていうのをイメージして、ワクワクの状態で、そのために朝6時半に起きるぞとかね、例えばでしたら起きれたりとかするんですけれども、そうやってなんか自分をこうせざるを得ないような、具体的な行動をするような環境に自分で作って持っていくっていうことを工夫していくことで、決めただけじゃなくてそれが実際に具体的に行動に移せる。で、行動に移すと実践ができるから、そうすると本当に腑に落ちる、で叶っていくっていう順番でなっているので、ぜひ決めるだけじゃなくて本当に具体的な行動に落とし込むっていうのを意識して実践していっていただけと、いただけると本当に 願ったこと、決めたことが叶っていくので、ぜひ参考にしていただければと思います。願っていることがあって、じゃあ実際にどういう具体的な行動に持ってったらいいか分からなくて困ってますっていう方は、ぜひご質問ください。ヒントだったりとか、何か具体的な行動っていうのをお伝えできるように公式 LINE とかでね、送っていただきましたら、お手伝いできればなっていうふうに思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。あなたの人生に光が満ち溢れますように。あさでした。またねー。I tell you something I could do. I could be running or I'm chasing you, but I won't. 'Cause I got better things to do. Rather spend my precious time.